こんばんは、山城と申します。恵方巻き設定調査シリーズ2024、今回は山彦さんね、見ていこうと思います。山彦さんね、もともとは稲沢か、拠点、愛知県稲沢市を拠点に、展開されてるスーパーマーケットチェーンで、店舗数はね、実はそこまで多くないんですけど、一応三重県に1店舗ね、進出してる、アコース店でしたっけ、1個ありましたんで、そちらの方があるので、今回で、ね、店舗を対象にさせていただいておりますよという形でございます。山彦さんね、特徴としては、チラシをね、惣菜部と、去年の特徴は、惣菜と、部と、精肉部門かな、と、水産部門。3部門がそれぞれでチラシを打ちますよという形で、それぞれで、だから肉の、巻き寿司とかも結構、肉屋さんでやるよっていうようなところが結構特徴であったかなというところがあったんですけど、さあ、今年はどんな感じになってるのかというのを、じゃあ、早速見ていきましょう。で、引用文献なんですけど、特売さんっていうチラシ情報サイトさんの方に載ってました。で、ちょっと、他のところではちょっと、見つからなかったんで、ちょっと、公式サイトとかではちょっと、特設のが見つからなかったんで、そちらの方をちょっと引用させていただきたいと思います。で、ぜひね、そちらの方、リンク貼っておきますので、それまた見てもらいながらやってもらうと分かりやすいかなと思います。で、恵方巻きの、ページとなると思うので、で、見てもらうと、か、え、ね、その、サイトネットを見てもらうと、わかりやすいですけども、また今年も3部門に分かれてますよってことですね。で、まずはね、去年のね、データからね、見ていきましょうかね。ということでございます。さあ、2023年山彦さん、そんな感じでしたよと。まず、恵方巻き、これが惣菜部のところですね。恵方巻き、七福巻き、ローストビーフ巻き、エビカツ巻き、サラダ巻き、ボーヒルトンカツ巻き、エビ天巻き、ウナギ太巻き、特製中巻きということで、いわゆる、鮮魚を使った商品はなしにして、恵方巻きを中心に、比較的、惣菜系のものをバラエティで入れているよという形でございましたね、ということでございます。で、さらに、水産部門もこんな感じ。特選、海鮮、七福巻きを中心に、もう海鮮もので特化させてるって感じですね。こっちの方はね、アナゴたっぷり巻きがあって、同じ太巻きとアナゴたっぷり巻きはね、という形で、それぞれが作ってるのが面白いところだったな、というところでしたね。で、水産部門もちょっと、比較的、見られる。ミドルハイかなぐらいの、ミドルかな、ミドル、ちょうどミドルぐらいか、の価格設定になってました。で、畜産の方からは、キンパ、恵方巻きに、野菜キンパに、明太チーズキンパといったようなので、それとか、もしかして畜産じゃなくて、デリカでやってるかもしれませんね。明太チーズキンパですもん、冷静に考えてみたら、キンパってなっとったんで、さっと食っていくなと思いましたけど。っていう感じで、これや、キンパの恵方巻きもありました。これ646で統一ということでやってましたね、というところでございました。今年はね、どんな感じなのかっていうのを見ていきましょう。まずね、チラシの順番はちょっと順不同だと思うんですけど、一応ね、特売さんのところだと一番最初に出てくるのが、キンパになってるんですけど、一応前回と同じ順番にしました。チラシ自体それぞれバラにあるんで、ちょっとすみません。そういう形で見やすいようにしました。で、そう見やすく見てみるとこんな感じになりました。実は、まず、デリカさんなんですけど、デリカは実はちょっと品目絞りましたね。今年に入って、こんな感じで、9品目買った、うなぎ太巻きとかがなくなってるのかな？で、7品目に、絞ってますという形ですね。ですから、1000超えてくる作品をなくして、商品をなくして、全部ね、1000円未満でね、買えるようにしてあります。で、恵方巻きは454円。ですから、ちょっと値上がりをしてますけど、まあ、原料は上がってますから仕方ないですよ、これ昔は。で、サラダ巻き538円。サラダ巻きが、ここ2年前は5番目に来とったのが人気だったんですよね、この絵が上に上がってきてます。やっぱ低単価の方が、これね、景気がいいとね、単価を上げてもね、その高く、単価が高くなったものが売れるんで、結果的にね、あとからなんとか、持ち直しっていう形ができるんですけど、どうしても景気が上がってない時のこの物価だからと、どうしてもやはりこういった感じで低単価の方のが、結局やっぱり売れるっていうのでね、なかなか、単価維持が難しくなるっていうのが、これがね、まあちょっと、日本経済の話とかのね、絡めるとね、あんま良くないのかもしれませんけど、やはりちょっと厳しい、経済力なのかなっていうところはね、こういうところからもね、あれですよ、日本の話ですよね。そうそうそう。
全体的にですもやはり低単価の方のやつの方がやっぱ売れちゃうんだよねっていうところがありますよねというところがこういうところから見て取れるのかなってところですね。サラダ巻きが入ります。で、次が七福巻きがあるでしょ。で、九州産牛カルビ焼肉巻き。牛カルビ焼肉巻き。これはね、なくて、ローストビーフがなくなってる。あ、いや、ローストビーフはある。牛カルビって何がなくなるんだろう。逆に言うと、キンパがあるのに牛カルビもまた別にあるっていうのは面白いですけどね。ありますね。で、特製田舎巻きとかなくなってね、ローストビーフロール。これ、ローストビーフ巻きはなんか、今年はロールって名前に変わりましたね。洋風な感じで仕上げてますってことですね。で、モーヒーとんかつ棒。これもありません、ね。モーヒーとんかつ巻き。で、エビカツ巻きがありますんで、エビ天巻きがなくなったのか、エビ天巻きと、うなぎ太巻きがなくなってる。っていう感じですね。あ、特製田舎巻きもなくなってるか。で、牛カルビ焼肉巻きが入ってるという形ですね。だから結構入れ替わりがありましたね。このだけのね、皮膜の中では、かなり、変わってきてるのかなというところで、かなり今年も、しかし、比較的、原価調整とか、そのあたりとかをしっかりと、やってきたのかなというところが感じられますね。お求めやすい値段で、やはりね、1000円を超えるっていうと、ね、どうしても敷居が上がってしまうだろうと。いやいや、1000円超えてるのってね、そういうことでガンガン使おうぜっていうタイプよりは、やはりちょっとね、そのあたり、まあね、今後の、もうのね、借金もわからんし、やはりちょっとね、なるべくね、安く、済ませることに、の方がいいかなという、ところとかが見て取れる。西尾って比較的、そのあたり、倹約家が多いっていうイメージありますね。稲沢なんで、稲沢は生き延びて、名古屋がよくね、ドケチの名古屋とかね、言われたりすることもあります。名古屋って比較的、あまりね、そういうのとかあって。で、まあ、それから使うときにドカンと使うっていうイメージがあるんですけど、なんかね、そうですね、特に一宮、稲沢、この辺りっていうのは、本当にザ・倹約家っていう感じのね、方が多いなってイメージがありますね。結果的に、喫茶店とかもすごいサービスが良くなって、いうことなんですけどね。そういうようなところがあったりしますね。が見えてこれるかなと思いました。で、水産部門ですね。水産部門は、2024年はこれに7品目なので一緒ですかね。水産はあんまり変わりなかったから、あんまり変わりがなかったというか、変わりないか。独占海鮮方向、七福向け1027円一緒だ。で、道場ハーフが950で一緒よ。海鮮5種恵方巻き、海鮮5種恵方巻き1383円一緒だ。で、ベニズワイガニパックリ巻きが、1707円一緒だな。こうしたら、本当に一緒になるんじゃない？たっぷり恵方巻きやろ。で、サーモンいくら親子巻きやろ。5393円やろ。で、マグロたっぷり巻きが1383円。3分いくで。マグロた、アナゴたっぷり巻きが1388円。ってことで、全く一緒ですね。っていうことなんで、これあたりとかはすごくシンプルに。今年も、もう一緒できましたね。価格ももうそのまま据え置きで、ドンと切ったっていう形なんで。水産は前回、手応えがあったっていう感じでしょうかね。比較的、総菜の方のが、いや、まだ改善の時間だというふうになっているとか、見えるのかなと思いますね。まあ、あんまりそんなに異常がないっていうのはですね、まあ、味とかも結構完成度が高そうな感じですもんね。っていうとこがあったりするのかなというところが見えました。で、最後にまた肉のやつなんですけど、肉はね、一つバリエーションが増えてましたね。もの自体は一緒ですね。プルコギキンパ、恵方巻き。プロコギキンパ恵方巻きと野菜キンパ恵方巻き、野菜キンパ恵方巻きに明太チーズキンパ恵方巻きと、で、価格も一緒でセットするんですけど、今回新たにハーフキンパの最終形セットって、ハーフで3本、全部、ハーフサイズのやつが3本入ったやつも作りましたよとか、それは960円で入ってたんで、多分、いろんなものが食べたいよというニーズ、もしかしたらね、まあ、こういうところとかでも言ってます通り、やはり今、セット売りっていうのはかなり、力を入れてるところが強くなってきていて、で、いう中で行くと、そういった傾向のところをしっかりと、傾向対策をしてきた。結果、今回初めてね、セット売りが入ってきたよっていうところがありますね、という感じでございました。ではね、そうこれ見るとどうなるかって、こんな感じになりましたよと。上は仙台風ならないところで、かなり、スーパーマーケット界の中では、そうですね。牛トロよりも、トップのところは抑えてあるんで、そんなに高い設定のものはもうない。いわゆるハイエンドとか、
ハイミドルみたいな装備はなくても、完全に、ミドルオンリーで、のでやとフラグシップだから、セコンドが確保しちゃいますね。で、項目は1454円で、その454円が最低額ってことです。この454円は、スーパーマーケットの、フォーマキの中では一番安い価格ということなんで、かなりこれは価格競争の面でね。まあ、稲田の方もね、競争激しいですからね。まあ、この後また見ますけど、カニ生とかもね、いっぱいある地域になってきますんで、そのあたりも影響あるのかなというところでございますね。アイテム数は18ってちょっと増えましたね。セットが増え、入ったって形ですね。で、さらに、増えつかないのか、総合増えてはね、1弦か。で、長さは10センチ未満が2センチということで、ハーフの設定がちょっと増えましたよ。だから基本的にはロングで打っていこうというところとかも見えるなというところがしっかりと見えるという形なんで、かなりね、それぞれの視野選択をしっかりとつけて、特に肉系でね、こんだけ、チアショをね、ベッド作ってやってあるとかっていうあたりもかなり力を入れてやってるなっていうのは見て取れるので、やはり、山彦さんもね、しっかりと、チェックしていく、あれがあるねというところがあるなというところがあれあれでございましたんでね、こんな感じで、よくいい感じかなと思いますね。で、1月25日締め切りということでございますね。店だと、もう店自体がその、ここは何ある店舗だけ、ですのでね、なかなかちょっと三重県民からはね、馴染みが薄いところでありますけどね、店舗もありますし、よね、そちらの方に予約もできますね。また必要なホームチェックしていただければいいんじゃないかなと思いました。ということでね、今回は、これぐらいでね、締めていこうかなと思いますのでね、どうもよろしくお願いします。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。よし。この後は多分まとめてるから、とりあえず、あるチラシはね、全部これでやったんで、あと、チラシのまだ出てないところとかをちょっと、1号館で記録とか、ちょっとすみません、また調べます。はい。はい、さ。